どうもこっちは60もう8月になったので8月1日質問コーナーの質問募集は締め切りました。はい、皆さんありがとうございます。近日ね、質問コーナーの回答編の動画を出すので楽しみにしてください。今日はこちらです。いやー、はい、ベイベルワーストのシール組6個買いました。はい、なぜこんな買ったかっていうと、ただ単に欲しかった。しかも、なんかね、シールとベイコードが、ベイコード付きのシールがついてくるらしいし、から、ちょっと、まあまあ休みだったんで、探し求めてたんですけど、それがついにあったので、6個買ってきました。それは早速、今日は、それを開けていきたいと思います。1個目、開封の段。はい、ちょっと、ベイコードカード取られる前に、先に、こっちからドン。おー、こちらわかるかな？ヴァルキリーです。形は、大きさ全く同じじゃない？これレイアウトして使えんじゃね？あ、無理だ。はい、よーく見るとヴァルキリーですね。ほら、ヴァルキリーのアクセルウィングです。裏にシールがあります。狙うは、どれがいいかな？あー、トライデントがある。トライデントとヴァルキリーとライジングラグナルク、あ、ラグナルクしかな。まあ、なるべくかぶりなしでいきたい。それじゃあ、ちょっと、ベイコード、どこかな。せーの、デレレレレ、あ、こっちか。デレレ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 、あ、急にトライデント。急に来たい。やった、トライデントってなんか、ランダムブースターのレアだよね。ベイブレードバーストと矢印みたいなやつと、スタミナっていうやつとなんか、ここの丸いところにつけるやつかな。と、トライデントのシールが入ってる。これね、いいね。後で食べよう。1個目はトライデントヘビークロー。ね、さっき、こちらのヴァルキリーが出たんですけど、もう一個、グミの形があるらしいんで、そっちも当てていきたい。それでは、どうだ？ヴァルキリー。そして、かぶるなよ。おー、デースサイザー。はい、デースサイザーでした。ベイブレードバーストのロゴに矢印が1、2、3、4。そして、真ん中に貼るやつと、アタック。で、デスサイザー。デスサイザー、オーバルアクセルでした。今のところダブリなし。3パック目、開けます。はい。どうだ？わー、ヴァルキリー。そして、どうだ？おー、被ってない。ケルビウスセントラルディフェンス。はい、こちら。被ってない。よかった。ベイブレードバースト矢印が1、2、3、4。で、真ん中に貼るやつ、ディフェンス。で、ここに、ケルベースセントラルディフェンスのシールがあります。被ってない。4パック目。もう半分を超えました。そろそろ、ヴァルキリーだけはやめてくれ。おー、来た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 。これはなんだ？なんだなんだ？ラグナルクだ。あー、シュート、ラグナルク？違う。ラグナルクじゃない。スプリガンだ。シュート、バルトってことなのかな？シューだよね、スプリガンって。確か。じゃあ、どうだ。あ、今一瞬見えた。おー、ヴァルキリー、ウィングアクセル。やばい、ちょっと今一瞬見えちゃったから、早めにベイコード、ちょっと取っとこう。はい、さっきと同じ通り、ベイブレードバーストのロゴに矢印4つ、で、真ん中に貼るやつ、アタック、で、ヴァルキリー、ウィングアクセル。これ、これですね。やったね。かぶってない。あとの2ついけんじゃね？ 5 パック目。ここはね、ちょっと、ヴァルキリーばっかじゃなくて、グミを、ちょっと、トラなんだっけ？スプリガンにしてほしい。こい！ギョーハー、ヴァルキリー。そして、かぶるな。おー、かぶってない。ラグナルク、ヘビーサワー。はい。ベイブレードバースト、矢印が4つ。そして、真ん中に貼るやつ。スタミナ、そしてラグナルクヘビーサバイブのシールです。かぶってない。いいぞ。ここに持ってないのが来てくれ。6パック目。最後、今出てないのが、スプリガンと、ワイバーンですね。あと、待って。ワイバーンと、スプリガンとヴァルキリーだ。ヴァルキリーの赤バージョンがある。
その3つの中の1つが出ればかぶりなしお願いします。最後はバルキリーではなくスプリガンで締めてくれ。あ、いきます、お願いします。持ってないやつだった。説明はさっき言いました、全く同じです。うん、締めが悪い。せっかく最後、あ、かぶんなかった、すげえ、イエーイで終わろうとしたら、やろっかな、これどうする?別にこれね、シールとして使えないし、どうしよう、いっか、ちょっと やりたいことがある。ちょっとこのさ、バルキリーあるじゃん、このバルキリー開けてさ、ちょ大丈夫か、ケルベースが死んだけど、わー、大丈夫か、みんな。これをこうやって取り出して、これレイヤー全く同じ大きさなわけじゃん。これ外して、こうやって、こうやって、あ、不幸でした。ですが、すごい、完全一致だ。大きさ同じなんだ。じゃあ、いただきます。うめ。日に日に食べます。はい、ということで今回ですね、こちらのベイブレードバーストシールグミを6パック開けてみた結果、やばこんな感じで出ました。はい、まあ一かぶりって結構いいでしょ。でグミも結構歯ごたえがあってうまい。だからみんな安いからぜひコンビニとかで買ってみてください。ということで次回の動画でお会いしましょう。バイバイ。あ、くっついた、やば、あ、やばくない、で1パック残ってた。じゃあ開けてみよう。いやー、1パック残ってるとは思わなかった。は今日の動画面白かったかな。面白かったらぜひ高評価、チャンネル登録、コメントよろしくお願いします。6世代の動画は毎日動画更新しているのでぜひ見てくださいね。それでは次の動画でお会いしましょう。バイバーイ。